お願いだから皆さん、ヒップヒンジ分かってください。ヒップヒンジは、ほぼ全てのフィットネスエクササイズで関わってくるんです。これを理解しないと、効果が出るどころか体を壊してしまうかもしれません。お願い、ちょっとでいいから聞いてください。ヒップヒンジとは、股関節だけの屈曲です。例えば、デッドリフトだと、運動連鎖で腰が丸まってしまう。これだと、股関節の屈曲プラス腰椎の屈曲。でも、ヒップヒンジっていうのは、股関節だけの屈曲です。このヒップヒンジの動き、いろんなトレーニングで出てきます。例えば、スクワット。それから、プリチャーカール。上げ出すとキリがないぐらいあるんです。ということはですよ、ヒップヒンジ一つきれいにできるだけで、すべてのエクササイズが美しくなるんです。ぜひ皆さん、ヒップヒンジ明日から、いえ、今日からやってください。